報何気にゲーミングカラーで発注してんの。やめていただきたい。ちょっと面白い。方法。それ手で取らんけどこういう風に食えるようになってる。ああ。いやそういう風に向いてやったもん。ありがとう。
口こら辺まで行けば見れんかもしれんけど、うん、あの辺だったら、うん、あれ？え？大谷見峠登るとどこに繋がったっけ、覚えてないの。大谷見峠より、うん、登るとこっから登るとどうやって繋がったっけなと思って、ちょっと登るっていうこと。いや、こっから登ると、あ、山尾に行ってこと。そう、どうやって繋がったか。あ、思い出した、分岐あったじゃん。ゴールだからなんか後ろの方に繋がってんだよな、確かに。で、開通してない道があるけど、あれどうなったんだろうな。開通したかな、うん、開通するとちょっと楽になる道が何か所かあるからね。どっちかというとこれ行くと稲荷山に近くなるよ。あ、そうだね、稲荷山の方が。そうでしょ。稲荷山だから、そういう意味ではひたすら本当に山道を永遠に歩く感じが。わあ、
通過しようとしてこう車来た瞬間にこうカーブしてさまた山の中に戻ってくるやつに、うん、あの結構だから俊敏だよね。さすがに横から飛び出されたら無理だけど。普通に言ってたけど。